JR 東海は東海道新幹線の東京から三島の間の運転を今日の始発から見合わせていましたが、安全の確認が取れたため10時半ごろから列車の本数を減らして運転を再開しています。三島と名古屋の間の運転は終日取りやめることがすでに決まっていて、今日も始発から運転が止まっています。このほか名古屋駅と新大阪駅の間では大幅に運転本数を減らして運行しています。明日は始発から全線で通常運行する見通しです。一方、空の便です。昨日まで一部の便に欠航がありましたが、今日は日本航空、全日空ともに欠航を予定している便はないということです。